皆さんこんにちは。非常識な教室集客コンサルタント高橋孝子です。本日のテーマは売上アップ成功したい人へコンサルタントの知恵を上手に活用する方法ということについてお伝えしていきたいと思います。私はですね、職業が、教室経営コンサルタントっていうことで、自宅教室業の先生たちの、まあ、お悩み相談、経営相談、マインドの方、まあ、いろいろな内容について多岐にわたってご相談をお受けしてるんですけれども、まあ、その、まあ、コンサルタントとしての範囲っていうのは、各コンサルタントがやれる領域によって全然違ってくるんですけど、私の場合には結構広いんです。ツールとかこれを使った方がいいよだけじゃなくて、全体設計とか、まあ、経営のことももちろん教えしますし、デザインも見たりとか、マインドも見たりとか、あとさらに上級の部分になると財産形成、投資の部分とかもお話をしたりとかしているので、まあ、経営全般を見ていくっていうのが私のスタンスなんで、単なる集客コンサルタントではないんですよね。で、その領域において、まあ私のようなタイプ、ジェネラリストみたいなタイプ、スペシャリストではなくゼネラリストですね、のようなタイプ のコンサルタントから助言を受ける場合に活用する際のポイントっていうのがあるんですよ。で、ここを上手に活用できてなくてちょっと損しちゃってるっていうか、残念な感じになってる方とかもいらっしゃるので、ちょっとそちらの方をですね、今日はアドバイスをしてみたいというふうに思います。はい、今日はコンサルタントの上手な活用法っていうのがポイントになってます。では本題に入りたいと思います。コンサルタントの上手な活用法っていうことで、まず3つのポイントがあります。で、1つ目は素直に聞く、2つ目がまめに報告をする、良いことも悪いことも、3つ目は本音を伝えるというものになります。なんだかこれを聞いたらすごく簡単で、そんなことって思うかもしれないんですけど、これ実際にご自身で、コンサルタントに就いた時にですね、この3つが本当にできてるかどうかっていうのを考えてみると、案外できてない人が多くて、まあ、逆に言うとできてる人はすごく成長しちゃって、売上も事業も全部うまくいっちゃうので、それぐらい普通の人ができてないことなんですよね。なのでちょっとこれをね、一つ一つ解説していきたいと思います。まず一つ目ですね、素直に聞く。これ結構ですね、できない人多いです。だからできる人が成功してるのかもしれないですけど、素直に聞くっていうのはコンサルタントがおそらくいいと思って言っている提案になりますので、反論とかいやそれはとか、でもとか、私にはそれはとか、なんかね、否定語からまずその内容を精査するんじゃなくて、一旦受け入れてみるっていうことがストンとできるタイプの人はやっぱりうまくいきます。これはもう私が 何百人と見てきて、アドバイスをしてきて、多少難しいかなって思うようなことでも、はい分かりましたっていう人は全部うまくいってます。要はそこで何か戸惑うものとか反論するものを出してくる人っていうのは基本我が強いんですよね。我が強いっていうことはそれはもちろんコンサルタントの話もそうですし、お客様の、話を聞くとか、あと向き合う時にも我が出ちゃうんですよ。自分が大事なんで、そうすると自分がいいようにお客さんをコントロールしようと思うから、繁盛する教室って作りにくいんですよね。繁盛するのはなぜ繁盛するのかって言ったら、お客様が喜んでそこに通い、喜んでお金を払うから繁盛するのであって、自分優位で自分が楽になるように組んでるような内容になってる時には、お客様って喜びを当然感じないわけですから、そこにお金を払うつもりもない状態になるということは流行らない。ということは負荷が、自分の方に負荷がかかる方がお客様が基本喜ぶわけですよ。で、コンサルタントの言うことを素直に聞けない人っていうのは、負荷がかかる提案をだいたいコンサルタントはしてるはずだからです。だって考えたら分かると思うんですけど、今うまくいってないとして、うまくいくためには今までやってないことをやらなきゃいけないわけじゃないですか。そしたら絶対に負荷かかるんですよ。
でそれに対して反論するっていうのはその場所から動かないっていうことを決意してるということとほぼ等しいので、素直に聞けない人っていうのは大体我が強いかプライド高いかっていうのが多いです。ちなみに私はどうかといえば、聞きます。まずは聞きます。でやってみる。でやってみてできなかったら相談するっていうスタンスを決めると言っているので、言われたことはへえなんかすごく大変そうとか思いながらまずはやります。やって結構大変でこれ大丈夫ですか、合ってますかっていうのは報告すると、またやった後の次のアドバイスをくれます。大体当然私もそうです。やってみてもいない人にですねアドバイスしようがないんですよ。一応いいかなと思うアドバイスというか設計はするんですけどね。だからやらない限りには答えが出ないということを分かってほしい。要は、行動頭で考えててもしょうがなくて、行動しないと結果が出ないということを知っててほしいんですね。だからコンサルタントを上手に活用したくてその知恵を 150% 生かしたかったら、まず一つ目は素直に聞く。これが意識的にも無意識的にもできない人が結構多いんで、まず一つ目がこれです。で2つ目はまめに報告をするっていうことですね。良いことでも悪いことでも、これはコンサルタントの、スタンスによって聞きたいことがある時だけ言ってきてくださいねみたいなコンサルタントもいると思うんですけれども、私は一応その相談っていう名目においては時間と回数を制限かけてます。でないと一人の人はもう何十回も質問してきて、もう一人の人は全然しないっていうと、時間給から言うといっぱい質問する人の方が得になってしまうから、そこは平等にしなくてはいけないので、どんなに長くてもいいけど1回の質問は1回とするっていう、一応私そういうルールにしてあるんですよね。そうするとまめに報告すると1回とか超えちゃうじゃないかっていう話なんですけど、報告に対して答えを期待しなければ別に何回報告してもいいということになりますよね。答えを期待するからくれないですよねっていうことになるから契約が違うじゃないですかになっちゃうんだけれども、答えを期待しないけれどもただ単に自分が嬉しかったからとか、そういう報告っていうのはやっぱりしておくと、コンサルタントも人間なんで嬉しいことはやっぱり一緒に嬉しいっていうし、場合によっては何かいいアイデアとか思いついちゃえば、答えを期待されていないことに対しては別に気軽に答えていくことはできます。ついでだから。で悪いことを逆に今度は隠すとそれが大きなほころびになっていくこととかもあるので、恥ずかしかったり残念だったりすることも悪いことも伝えていく。で、それが相談の範疇じゃない時のタイミングだったとしても、悪いことだとすぐに対処しなきゃいけない場合とかあるんですよ。で、そういう時には回数制限じゃないところでも私もよく対応してるので、臨機応変にっていうところ、要は私これを言ったんだからこれだけしてちょうだいねっていうふうになると、なかなかそこはコンサルタントも親切にやってくれない部分は多いと思うんですけど、別に返事は別にもらえるスタンスじゃなくても、私が報告したいんで報告をしますっていうのは、やっぱりコンサルタント側として、あ、そういうふうにうまくいってるんだっていうのが分かるっていうことはすごく嬉しいので、マメな人の方が得をしますね、なんだかんだ言って。その人のデータがどんどん報告を聞いてるうちに蓄積されていくから、アドバイスするときにその報告されたデータ、いいこととか、あとその人がどういうものに対して喜びを感じるのかっていうデータも全部含んだ状態でアドバイスできるので、報告する人しない人、しかも報告に対して見返りを求めないタイプの人は、いっぱい報告、いいことも悪いこともしていると、結局事業がうまくいきます。次のアドバイスの時にそれを加味した上でアドバイスをするので。で、私もサックス習ってるんですけど、先生には別に答えとか見返りを期待はしていないけど、それはもらえれば嬉しいんだけど、質問の時はちゃんと質問しますよ、権利ですからそうじゃない時には嬉しいから報告をするとかっていうのを習慣づけておくと、その状況においていいアドバイスとかもいただけるので、やっぱり報告する人は得ですね、何かと。で、やっぱ人間ですから、感情の思い入れはクラッとにしていたって、知っている情報に対して答えちゃうっていうのはどうしても出てきますので、いっぱい報告する人の方が得です、やっぱり。はい、なので脳の知識と脳のアイディアを活用したかったら、報告をまめにした方が得ですね。
これは私部長職やってた時もやっぱまめに報告してくれる部下だと悪いことになりそうな時とかにもそれはやんない方がいいよっていうのを先に言ってあげられるから、普段から報告聞いてないと、やっちゃってから報告受けるんで、先に言ってくれてればねとかいうのはまあまああったりしますけどね。そういう感じです。で3つ目、本音を伝える。ここはもう人によってスタンスなんで強制はしないんですけれども、私はいつでもコンサルタント的な人にもちろん本音伝えてるし、私が習うサックスとかも師匠には本音を伝えて、要はガチで思ってることを言わない限りは正しい答えが返ってこないからですよ。でそこを気取ってみたりとか、かっこ悪いからってかっこつけると、かっこつけた 虚構のそのあなたにアドバイスすることになっちゃうから、あんまり意味がないんですよ。本心の本来の姿をきちんと本音で伝える、かっこ悪いとか関係なく、それができる人は結局本音対本音でやっていくから当たり前ですけどうまくいくですよね。だからみっともないところもさらけ出す羽目になっちゃったりしますけれども、それぐらい結構事業を成功させていくって言って生々しい話になるし、コンサルタント大抵のこと驚かないから大丈夫ですよ大抵のこと驚かないから、いちいち驚いてたら仕事にならないから、自分が思ってるほどコンサルタントは言われても大して驚かないことの方が多いです大体。はい、だから自分はきちんとどう思ってるかっていう本音をしっかり伝えるっていうことにフォーカスする方が、動きとしては正しいかなというふうに思ってます。この3つ真っ当にできてる人は当たり前なんですけど、アドバイスするしたら素直に行動して、まめに報告したら修正がかかって、しかも本音でその状態を飾ることなく伝えてるからうまくいかないわけがないですよね。だからもしコンサルタントについていて、でその人の言うことを素直に聞いてまめに報告して本音を伝えてるのにうまくいかないっていうことがある場合には、もしかしたら相性が悪いのかもしれないし、大抵どれかはできてない人が多いですよ大体だからそこを振り返るっていう意味でもこの3つは大事だよっていうのはちょっとお伝えしてみたいというふうに思います。はい、それでは今日のまとめに入りたいと思います。売上アップ、成功したい人へ、コンサルタントの知恵を上手に活用する方法、その1、素直に聞く、その2、まめに報告をする、いいことも悪いことも、その3、本音を伝える。これまず人の知恵を使いたかったら、特に自分が持ってない経験をしている人の知恵を使いたかったら、まずこの3つ、自分が本当にできてるかっていうのをチェックしてみるといいと思います。それでは